怖い落語。呼び声の話。おすわどん。あるところに上州屋徳三郎とお染という仲のよい夫婦がいました。ところがお染は突然病気で亡くなりました。悲しみに暮れる徳三郎でしたが、1年が経ち、周りからの勧めで新しくおすわという奥さんをもらいました。おすわは上州屋の店の人たちからも慕われて、とても良い奥さんでした。そんなある夜、2人がなかなか寝つけないでいると、表の方からバタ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 という音がします。そして「おすわどん」と呼ぶ声が聞こえます。どこかでおすわを呼ぶ声がしたな。あなたも今の声を聞きましたか？前の奥さんが私にやきもちを焼いて、あの世から化けて出ているのかもしれません。気のせいだ。気にするな。その晩はそのまま寝ることにしました。けれどその後も夜になると「おすわどん」の声は聞こえてきます。そのうちおすわはそれがもとでとうとう寝込んでしまいました。その噂は店の者にも伝わりました。夜になるとみんなは部屋の真ん中に集まり、ブルブル震えながら耳を塞ぎます。番頭さんに頼みがあるんだが。はい、旦那様の頼みなら、たとえ火の中水の中飛び込む覚悟ができています。そうかい。実はな、お前さんも知ってるだろう。あの幽霊のことだが。幽霊？私は幽霊とこんにゃくが大嫌いでして、お店を辞めさせていただきます。言ってることとやってることが違うじゃないか。こうなったらお侍に何とかしてもらおう。ということで、長屋に住んでいるお侍に幽霊退治をお願いすることになりました。よし、拙者がその幽霊の正体を暴き、退治してくれよう。その晩、店の者を一箇所に集め、侍は玄関で幽霊が現れるのを待ちました。やがて夜が更けると、外からバタバタという音が聞こえます。そして「おすわどん」という声がしました。出たな、幽霊め。侍は勢いよく表へ飛び出すと、声のする方向へ飛んでいきます。そこにいたのは屋台のそば屋さんでした。待てい、貴様だな。舞よ不気味な声で上州屋のおかみさんの名を呼ぶのは。あっしはご覧の通りそば屋ですが。そば屋。しかし先ほどもおかみさんの名を呼んでいただろう。とんでもない。ここで商売をしているだけですよ。おそばうどん。何？おそばうどん。おすわどん。おすわどん。幽霊の正体見破ったり。ではなぜ戸をバタバタさせておる？そんなことしちゃいませんよ。うちわを仰いで火を起こしていただけですから。黙れ。拙者も幽霊退治を請け負った手前、このままでは帰れぬ。手打ちにいたす。首を出せ。そんなむちゃくちゃな。
そばを売っているだけで首を切られたら、江戸中のそば屋はみんな首なしになってしまいますよ。それでは身代わりに子供を出しましょう。そう言うとそば屋さんは粉を侍に差し出しました。これは何だ。へい、そば粉です。つまりそば屋の子、そば粉です。このようなものをどうしろというのだ。へい、手打ちにしてください。釣りの話。野ざらし。長屋に住む大工の八っつぁんが朝早くから隣の先生の家を訪ねました。壊れるくらいに戸をどんどん叩いています。先生、ここを開けてくれ。早く開けてくれ。その声は八っつぁんだな。はいはい、今開けるよ。いたた、なんで頭を叩くんだ。頭かい？道理で戸にしちゃ柔らかいと思った。頭と戸を一緒にするやつがあるか。何の用だい、こんな朝早く。先生は普段から好きなものは勉強だけだ。女の人に興味はないって言ってただろう。それがゆうべの若い美人は何だい。お前さん、あれを見たのかい？ああ、夜中にな、どこかで女の声がすると思ったら先生の家からだ。気になってしょうがねえから、商売もんののみでコツコツ壁に穴を開けたんだ。お前かい、あの大きな穴を開けたのは。まあ、見られてしまったんじゃ仕方がない。実はな、こういうわけだ。そういうわけか。まだ何も言ってないよ。道理でわからねえ。まあいいからお聞き。わしは知っての通り釣り好き。昨日も向島に行ったんだ。だがその日に限って一匹も釣れない。仕方なく帰ろうとするとお寺の鐘がゴーンと鳴った。やだよ、そういうの。あっしは嫌いなんだから。そして水かさの増した大川に南風が吹いてな。すると草むらがガサガサっと音がして中から「うわ、出た！はっつぁん、今飛び上がったね。畳が濡れてるじゃない。先生がびっくりさせるんで漏らした。しょうがないやつだ。出てきたのはカラスだ。なんでカラスか。幽霊かと思った。カラスなら怖がねえや。ところがな、これは何かあると思って草をかき分けてみると野ざらしがあった。アザラシ？オットセイの親戚？違うよ、野ざらしだ。野原にさらされた骸骨だ。草むらに放っておくのも気の毒なんでお経をあげてやったんだ。そうして長屋に帰ってきた晩に誰かが表の戸を叩いた。あ、昨日あっしが見た女だな。うん。これが驚きだ。話を聞くとその人は昼間私がお経をあげてやった骸骨だと言うんだ。そのお礼にやってきたというわけだな。ええ、あの女は幽霊？だけど綺麗な人だね。あんな美人なら幽霊でもいいや。あっしも女のコツを釣りに向島に行ってくら。ちょっとこの竿借りるよ。はっつぁんは竿を手に向島へ飛んで行きました。おやまあ、ずいぶんコツ釣りがいるね。若い女のコツは釣れるかい？何言ってんだあの人。目が血走ってるよ。あ、こっち来るよ。すっちゃらっかちゃんたらすっちゃらっかちゃんと。どけよ。ここでこっつるんだから。
ちょっと静かにしてもらえませんか。なんだだ、自分だけ美人の靴釣ろうなんて、そうはいくけい。すっちゃらかちゃんたらすっちゃらかちゃんた。あ、餌をつけてませんよ。餌なんか関係ねえんだよ。こうやってるとな、鐘がボーンとなって、カラスがパッと出て、コスが出てくるってもんや。はあ、鐘がゴーンとなりゃさ、あげしお南さ、カラスがパッと出りゃ、コラさんのさ、コツがある。あさいさい、あすっちゃらかちゃんたらすっちゃらかちゃんた。はっつぁんはいい気持ちになって歌いながら竿で水をバシャバシャ叩きます。あんた、竿で水をかき回したらダメですよ。あんだと、かき回すってのはこうやるんだよ。あすっちゃらかちゃんたらすっちゃらかちゃん。はっつぁんは竿でぐりぐり水をかき回しました。よし、釣るぞ。すっちゃらかちゃんたらすっちゃらかちゃんた。いたたたたた。あの人、魚釣らずに花釣っちゃってるよ。針があるのがいけねえんだ。ああ、釣りをするのに針を取っちゃった。酔っ払いの話。首提灯。あるところにお酒が大好きな男がいました。この男、お酒を飲むと調子に乗ってしまうのが悪い癖で、その日も夜中家に帰るつもりだったのですが、酔っ払って人気のない道に迷い込んでしまいました。冗談じゃねえよ。バカに物騒なところに出たね。この辺は泥棒が出るって噂のところだよ。そうだ、ビクビクしていてやられちまうといけねえ。反対に威張って通り抜けよう。男はわざと大声で夜道を歩きます。いやいやい、泥棒なんか怖かねえぞ。出るなら早く出てきやがれ。俺は会いたいから早く出てこい。今夜は商売休みか。おい、そこの町人。うわ、本当に出てきたよ。素直だね。まあこっちから出ろって言ったんだからしょうがねえけどよ。でもこんなにすぐに出てこなくてもいいのに。男が声のする方を見ると、背の高い侍がぬっと現れました。出てきたのが泥棒でなくて、男は一安心。ずいぶんでかいね。なんだい。なんだいとは何ぞ。侍は言葉に訛りがあり、よそから来たもののようです。酔っ払って気の大きくなった男は侍に絡み始めました。いやいや、いきなり暗闇から出てきやがってびっくりするじゃねえか。拙者、江戸に出てきたばかりで道に迷っておる。麻布に参りてえが、どう参る、町人。道を聞きてえのかい。教えてやるよ。まず、つま先を前にして、かかとを後ろにするんだ。それで、足を互い違いに前に出して、東へ行け。そこになきゃ西だ。そこにもなきゃ南に行って、北を探しやがれ。そのうち麻布にたどり着くだろうよ。なんだ、そんな教え方はあるけ。そっちこそ、そんなものの聞き方があるか。いきなり暗闇から出てきて、麻布とはどう見える町人とはなんで。そりゃ俺は町人だ。殿様には見えねえだろうが、頼み事をするなら偉そうにすんじゃねえや。この丸田んぼ。侍に向かって丸田んぼとは何ぞ。ぼーっと長えから丸田んぼだ。それが嫌ならすりこぎ棒だ。このすりこぎ棒野郎が。無礼だ。
この刀が目に入らんか。そんなものが目に入ったら、俺は仕事を辞めて手品師にでもなってやら。この脇に刺した2本のものが見えないか。何を？おでんだって1本刺してら。2本が怖かったらうなぎなんか食えやしね。気の利いたうなぎなんか5本も6本も刺してらい。そんなうなぎ食ったことねえだろ。まあ俺もしばらく食ってねえけどよ。こうなると男は止まりません。侍が言い返さないのをいいことに、ますます調子づいてきました。侍もじっと我慢していましたが、とうとう刀に手をかけます。なんだ？切れるもんなら切ってみろ。スイカじゃねえけどよ。俺を切って赤いものが出なきゃ代金はいただかねえよ。もし切って中身が白けりゃ赤いのと取り替えてやら。どうだい？切れねえだろ。ぺっ！男は侍に唾を吐きかけました。おのれ、武士に唾をかけたな。何が武士だ。武士なんか何の役にも立ちゃしねえや。かつ武士の方が出汁が取れてよっぽど役に立つわ。それでも侍は刀に手をかけ、抜くのをじっと我慢しています。何を気取ってる。間抜け野郎。切るならさっさと切りやがれ。ぺっ！男はまた唾を吐きかけて、言うだけ言うとスタスタと去っていきました。それを侍が追いかけます。待て！えい！侍は一瞬のうちに刀を抜き、ビュンと振り下ろすと元の鞘にチャリンと戻します。そしてすぐに横道に去っていきました。野郎逃げちまったな。あれ？男は首の具合が気になり触りました。偉そうなこと言って刀を抜いたってどこも切れてねえじゃねえか。あれ？男の首が少しずれたので元に戻します。結局何もできねえくせによ、刀を振り回して脅かしやがって。男は首をもう一度元に戻します。変だ。臆病なくせに侍だなんて威張りやがって。丸田んぼめ。すぐに首がずれるのでまた直します。さては屋敷に戻って仲間でも呼びに行ったのか？直してもまた首がずれます。田舎侍め、矢でも鉄砲でも持ってきやがれってんだ。どうも首がずれていけねえや。実は侍の腕が見事で、男は首が切られていることになかなか気がつかないのです。あの侍、何かしやがったな。あれ？前へ行こうとしたら後ろに進んでるや。俺の首が後ろ向いてら。あの野郎、知らねえ間に切りやがった。俺の首を壊れ物にしやがって。今のうちに糊でくっつけりゃなんとか治るかな。おひなさまの首じゃねえから糊じゃ無理だろうな。ひでえことしやがる。男は今にも落ちそうな頭を支えて呆然としています。そこに火事を知らせる鐘がじゃんじゃんじゃんと鳴り響きました。前方に見える家が炎に包まれています。とんでもねえ時に火事が始まっちまったな。そこに提灯を下げたやじ馬がたくさん集まってきました。火事はどこだ？邪魔だ！どけどけ！人が集まってきたよ。押すんじゃねえよ。押すなって。こっちは壊れ物を持ってるんだからよ。邪魔だ！邪魔だ！どけどけ！火事はどこだ？そこを開けろ！だから押すなって言ってんだろ。
ぶつかって壊れたら大変だ。これじゃ先に進めやしね。男は両手で首を持ち上げると、提灯の代わりに前へ差し上げ、人混みを抜けます。はいはい、ごめんよ。はい、ごめんよ。はい、今日はここまで。面白かったかな？また別のお話もあるので、聞きに来てくれると嬉しいな。では次のお話でお会いしましょう。お後がよろしいようで。